林です。デビキャンです。俺たちミッドナイトボーズです。今回は復活推し紹介推しを教えようということでして、ね、やってないメンバーがね増えてきちゃったと。ハマってきちゃったと。どこまでアンジュルムのね三色団子をやって一旦ストップ、ね、で加入1年を迎えたメンバーたちがもういます。ジュースジュース椿キャプテン合同オーディションで入った子たち、それもね1年以上経っちゃいましたね、うん。でそろそろあのお茶の馬の筒井田代が1年経つということでね。なるほど。そこら辺もじゃあね、え、マジ12月です。じゃあさ、ここでさ、そう、お茶ノーマーって言ったら1年前です。あれ1年前になっちゃうの。えぐいね。やばいね。そういう季節になってきたので、そろそろね復活していこうかなと、まあ、できる限りやっていこうかなというところです。では It's Tasting Time。 さあ、ということで今回やっていくのは八木しおりさんでございます。はい、ギーちゃん。ギーちゃんです。いろいろと面白い面がね、あるからね。ギーちゃんです。飲み込めんな。ギーちゃんです。ギーちゃんですよ。ならよかったです。共通認識で。いろいろと、いろんな部分で面白くなってね、ぜひ紹介していきたいと思います。八木しおりさん、椿ファクトリーのメンバーです。生年月日は2003年の9月19日。クイックですね。クイック。クイックなんだ。いいね。このフォーマット久々だね。じゃあ中継ぎだね。血液型大型で出身地は愛知県。面からはオレンジ色です。オレンジ。何のあれもない、オレンジです。ただそんなこと言うな、別に。ただ、いや、ただの。全然いいだろ。君の代々とかじゃなかった、ね。で、趣味。ミュージカル鑑賞。これがちょっと肝になってくるというか。はい、座右の銘。志あるものは、ことついになる。ことついになるって読むんだ。どういうことですか？昨日の一個前の日ってこと？そう、音ついになる。あ、音ついになる。あの、志を持っていれば何事も失敗しても結局はうまくいくよっていう。なるほど。志だけは崩すなよっていう。信念的なとこですね。なるほど。ブレんなよ。てめえらブレんなよっていうことを言ってます。で、簡単に加入から現在までをおさらいしていきましょう。1年今日。うん。まずは2021年の7月7、ジュースジュース&椿ファクトリーの合同新メンバーオーディションに一般から合格しております。はい。同期は椿の洋風、笠井、福田。と、入江ありさは、エバタ、はい。ここですね、はい。で、ここで加入した時はまだすごいなんか、おしとやかで清楚というか。そうね。あ、うん、この子面白そうというよりかは、あ、しっかりした子が入ってきたなと。思ったんですが、すぐ、割とすぐ、秋頃かな。なんだか様子がおかしくなっています。そうですね。親と。あれ、なんかわかんないけど、まだ。ちょっとね。ちょっと。てるてるって感じ、ね。そう。親ってなっただけです。で、でもそんな中、11月の17日に涙のヒロイン交番劇を含むシングルでメジャーデビューをしました。はい。まあ順風満々で、この次に、もう武道館にも立ってます。確かに。そう、入ってだから3ヶ月ちょっとで。10月とかだったからね、あれ。そっか。10月18だ。そう。マリンちゃんの誕生日だ。武道館に立ったと。で、2020年1月12日、これ何の日か覚えてますか？いやー、ちょっとあんまわかんないですね。わかんないですね。八木しおりといえば、なんかあります？まあ、ヤギ飯？飯？ヤギ飯オブザイヤーが決定したんですよ。ヤギ飯オブザイヤーが決定した日か。そうです。ヤギ飯オブザイヤーが決定した日。ってことはだよ、もう1月12日の時点では、ヤギ飯がめちゃめちゃ広まってます。そうだよな、オブザイヤーをできるほどノミネート作品があったってことでしょ。50品近くこの半年で作ってます。なるほど。しかも多分序盤は作ってないから、確かに。あの、急速なペースでヤギしおりのヤギ飯っていうコンテンツが、そうだな。ブワーって言って、山岸さんからもらったと言われてるミッフィーの血鍋。富士放浪のね。そう。これもうお馴染みですからね、富士放浪の。ヤギ飯といえば富士放浪。うん。乗っかってますか？富士放浪といえばヤギっていうね。そこまで言ってますから。で、現在このね、ヤギ飯を中心に冠番組だったり、テレビの露出が増えてきてるという段階でございます。はい。ヤギ飯を中心には出てなくないか？中心ですね。ヤギ飯があって、いろんなところに手を出してるという形ですね。あの、YouTube のね、冠もありますし。まあ、YouTube とかね、結構ね、ヤギ飯はすごいフィーチャーされてますからね。冠番組なんで。もうね、今最も勢いのある若手ハロメンと言っても過言ではないんですね。はい。で、これ、歌唱力ちょっと見ていただきたい。はい。この、椿加入前から声楽とミュージカル経験があるんですね。なるほど。これだから僕、ちょっと個人的な感、あれなんですけど、金沢さんの抱負させるような、ちょっと聞きやすくて、うっとりとさせるような歌声を持ってるかなっていうふうに思っています。はい。ハキハキとした、ちょっと癖があるというか、うん、耳に残る歌声みたいなのを持ってるかなと思っていて。で、さらにこのしなやかでワンポイントに映える歌唱力があってですね、この岸本洋風っていう椿ファクトリーには今、ツートップで、バカ力強くて、
しかもあの、ロングブレスというか、長い歌割りを歌える二人がいるんですよ。マジですごいよな。バックオングとドゴームみたいな感じが今、マジで。進化前なだけですよ、ヨフは。進化したらバックオングになるんで。この二人をさらに引き立たせる役というか、ヨフと岸本に最高のパスを出せる歌があるんですよ。うん。一個前にちょっとヤギがさらっと決めてから、ヨフに繋ぐとかね。こういうのができるんですね。で、この劇団四季仕込みの圧倒的な表現力も持ってますと。マジで仕込まれてるよ、これは。あの、もうこれは加入当初から、その全方向に、すごい堂々としたレッスンを送るんですね。なんかちょっと照れたりとか、そういうのが一切ない。新人なのにこんなニコニコできんだっていう。しかもなんか、一言一言、歌詞というか一言に聞こえちゃうというか、歌がすごすぎて。すごい、一言の重み、パンチラインに聞こえてくる全部が。はっきりしてるからね。そう。ハキハキ来るから。そう。歌っていうかもう一言言ってるっていうな。それはどうなの？一言の連続がね。そう。歌になってる。曲になってる。メロディーに乗せて一言喋ってくるから。これがヤギの強みですからね。これが圧倒的な表現力を生かしたセリフ付きの楽曲っていうのはね、今後、ちょっと椿にも欲しくて。うん、ここでなんかヤギをセンターにしてほしいなみたいな。なるほど。まだセンター曲みたいなのがないじゃない。まあ確かに。まあまだあの、入って間もないっていうのもあるけども。もうちょっとしたらヤギセンター、ヤギ主役の曲みたいな、この一言の重みを使ったような一曲が欲しいなと思ってます。もう一つこれちょっと気になってほしいとこ、はい。気になる人はもういるんですけども、ちょっとまだ分かってない人もいる。これ見てほしいのよ。何がすごいかって、このスタイルっていう風に書いてるけども、これ明らかに顔が小さいんですよ。なるほどね。ああ、でも確かに。僕これこの前のリリーベで気づいちゃったんですよ。ちょっと遅いかなと思うんですけど、うん、福田マリンっているじゃない。はい、います福田マリン。福田マリンって顔ちっちゃい。明らかにちっちゃい福田マリン。もうさ、あのハノステであの号外で新メンバーですってから、うお何この顔ちっちゃい子ってなってたの。福田マリンにみんな目が来る。顔ちっちゃいって言えば。うん、あとこの前のリリーベで福田とヤギが並んでて、ヤギの方が身長高いの。確かに。で、顔の大きさがほぼ変わらないというか、なんならなんか、顎のラインがないのよ、ヤギ。これ、ある、これはデブ。あるよ。デブになっちゃうな。褒め言葉じゃなかったよ。小さすぎてないのよ。びっくりした。顎と首の境界線がないの。小さすぎて。それはデブじゃん。デブのやつに言う言葉じゃん。喉みたいな。見てほしい。口が喉みたいな。喉仏かと思ったら顔だったんですよ。それぐらい小さいの。意味がある。サイズ感的な話ね。でも見てほしい。この、カフグチコのなんか食べ偉いでしょ、うん、半分ぐらいしか顔ないもん。ヤギ塩なんて。それはそうだな。それはそうだね。カフグチコの人、偉い人も顔ちっちゃいらしいんだけどね。ちっちゃくないだろう、絶対。わかんない、これは。ちっちゃいわけないだろう。座るだけが過ぎましたね、今のは。本当だよ。ただでも、ヤギ塩。偉い人で遊べな。でも、ヤギ塩は。あ、不倫してたよね、でも確か。じゃあ、じゃあいいわ。じゃあいいわ。あのね、ヤギ塩はこの人の顔が4分の1しかない。顔でかすぎるやろ、そしたら、河口湖の偉い人。全然してなかったかもしんない。ちょっと調べてみて。じゃあちょっと、やめてください。ごめんなさい。今の嘘、悪ふざけがつきました。ただ本当に、どのハロメンと比べてもちっちゃいというか、うん、身長は割とあるのに、顔の大きさがアイドルと比べて小さい。これトップクラスだよね。うん。で、しかもなんか目でかいし。うん、目は確かにでかいと思う。そう、ね、そう、黒目でかいな、うん。記憶に残りやすい顔面してんだよ。なんかわかるわ。かつ顔ちっちゃくて身長も割と高い。でもなんか顔ちっちゃいが入ってこなかったなと思って最初。で気づいちゃった時嬉しかったね。まあ確かに顔ちっちゃこの子で入ってないな。そうでしょ。みんな言っあんま言わないよな。でも本当はえげつなくちっちゃいのをなんかリリーベとか生で見て感じましたね。で最後なんですけどこれバグ。これヤギ塩の面白いところというか。加入当初の印象ね。まあ、なんか清楚でハキハキしてて、まとめ役なんだろうな、みたいな。年上だしね。そう。思うじゃない。めちゃくちゃ思った。葛西と、八木、福田とヨフ、うん。で、福田マリンちゃんはまあ、もっとおしとやかで。うん。でもあんま喋らない系。まあね。ヨフは元気。うん。葛西は絶対に一軍。うん。だからまあ、まとめるとかじゃなくて、提案してくるタイプ。うん。で、その時に八木は結構ハキハキ喋れるけど、一歩引いてみてるかな、ぐらいの。そういう感じだったの。印象、最初の印象はね。うん、今は本当に、ヤギは好き勝手やらせてくれとしか思わないの。ヤギにまとめ役なんかさせちゃダメなの。ヤギはどんどん提案とか無視で、これやっていいですかって聞かないでほしいの。これやっちゃいましたか欲しいの、俺はヤギに。好き勝手やらせたら伸びるというか、バグが起きるというか、ちょっと狂ってるんだよね。だから、綺麗でハキハキな声から、
すごいハキハキしてるのに意味不明な発言だったり、うん、なんか終始ピントが合ってないな目線してるの。わかるわそれ。それはわかる。どこ見てんだろうみたいな。わかるかもしれない。あるよね。でだから謎のテンションが急に来るのよ。うん、特にあのステージ上でもバックステージとかでなんだこの子はしゃいでるなとかじゃなくて、ステージ上で我々がいる中で急に変なテンションになってマリンちゃんになだめられてるみたいな。うん、で。なんか急なヤギ飯を投下してきたり、あとはなんかその失礼になりかねないぐらいの悪びれない先輩いじりとかね、ちょっと一言ポンって言ってみたりとか、あと福田マリンになんかよしよしってあやされてたり、いろいろと普通じゃないというか面白い部分をいっぱい持ってて、ただこんななのにパフォーマンススキルに関しては文句なしなんですよ、実力的にはね。で気取ってないんですよ。なんか歌が上手いとか、顔が小さいっていうのを自分で一つも武器にしてなさそうなの。まあ、めちゃくちゃ言う先輩がいますからね。つばしファクトリーにはね。確かに。確かに、一人だけな。かぶっちゃうもん、キャラが。私可愛いでしょ、この一点張りでここまで来た人がいるからって。つばしファクトリーで一番可愛い、俺のサラミですっていうのがいいからね。言ってもいいの。ライバルになってもいいの。別にこれぐらいの、私の方が歌上手いですからね、ぐらい言っていいけど、この気取らない。で、公演中もこの隙のないです。どこ見てるか分かんないけど、多分どっか見てるですよね。なんか全部見てそうな雰囲気が出てくる。真正面見てると思ったけど、こっちも見えてそうなぐらい黒目がでかいから。黒目ってそうじゃない。ここまで、ここまでのアイドルとしての能力はあるのに、なんかメンバーからヤギはやばいぞみたいな情報がどんどん出てくる。だから、裏もやばいの確定してるんですよ。定期的に噂されるそのバグってる説がこれとても高くなってきてまして、でもこの全てをひっくるめてなんかなんだかんだめちゃめちゃ愛おしいのに、ヤギしおりがこんな愛おしい姿を持ちながらバグってる、これなんか珍しいメンバーというか、ここのバグってるとこすらも可愛く見えてくる、そんなヤギしおりさんですね。まとめさせてもらいます。この加入前から歌とか演劇が大好きで、本格的な声楽の実力っていうのをハロプロに持ち込んだ期待の新星でございます。で、聞き取りやすい声質と正確な音程っていうのは椿ファクトリーのレベルアップにも大きく貢献しました。ただこの時の流れ、まあ割と早かったんですけども、3ヶ月ぐらいでありとあらゆるバグが発見されて、でこのバグがねなかなか改善されないと、アップデートに出してもなかなかこのバグばっかりがアップデートされてって本来のこのえげつないスキルみたいなのが軽視されがちなんですね。ただ本人は演劇だって、だから劇団式で培った表現力だったりね、あとも顔がちっちゃくて身長が高いとかモデル、あとテレビに一人で出るからソロとか、様々な方面で活躍できるスキルの持ち主であることは確かなんですね。だからこの未知数な部分も多くて、ヤギには好きにやらして今後の大爆発に期待を高めたいメンバーでございます。以上です。今回は、ヤギしおりさんの推し紹介でございましたけども、はい、まだまだ伸びしろというか、わからない部分が多いというか。まあまあ、言うてもまだ1年ぐらいしか経ってませんしね。うん、ただ1年でここまで語れる部分というか、話題性というか、他と違う語れる部分があるのは面白いですね。それはすごいですしね。パフォーマンス面確かに、そっちの方がまだ印象薄いかもしれない。確かにな。どっちかっていうと。ヤギ飯が先行してるよね。そう、ヤギ飯先行の人の方が、やっぱ他のグループのファンの人とかは多いかもしれない。ね、しかもあのね、YouTube とかでも、ヤギ飯の企画とかね。ヤギ飯クッキングとか、そう、椿ファクトリーのやっぱまあね、下4人はすごいいいですよね、だから。濃いね。この前もやばかったからね、ヤギ飯クッキング生放送みたいな。あ、1時間僕まだ見れてないんですけど。やばかった、あれやばかったよ。おのおのが、おのおのでやってたぞ。やっぱ、おのおのが独立してバグなんだね。椿ファクトリーの4人って。めちゃくちゃよかったよ、俺。それすごい楽しみだな。めちゃくちゃ面白い。わけわかんでしょ、あいつら。全員。ヨフがちょこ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 してるし、ヤギは没頭して違うもの作ってそうだしな。ヨフちゃんはでもまだ中3だからね。だから大丈夫ですよ。全然大丈夫。ちょこちょこして全然 OK で。でもヤギしおり、ちなみに今年大学1年生の年。あの最強の2003年の大学です。でもヤギしおりちょこちょこしてないです。自分の世界に入り込んで、もう見えてないだけです。あの、ニカッとした笑顔好きですよ。で、急に、だから急にカメラのことを思い出して笑うんですよ。でも笑うタイミングが、今笑ったみたいなタイミングだから、バグなんじゃないかと言われるんですね。いいね。ちょっと楽しいね。てか、そうだね。久しぶりのこの感じが、ちょっと良かったですね。はい、そうですね。僕、マリンちゃんいるんで。でしょうね。もしかしたら、ヨフの時に、僕たちじゃない誰かがやるかもしれないっていうのだけね。わかんないですけどね。まだわかんないけど。ね、プレゼンだけ送られてくる可能性もあります。はいはいはい。代わりに代弁があるかもしれないん、ね、で。
あ、うんこじゃないですよ。早いなぁ、うんこへの。自分で言うんだ。くそ、悔しいな、今。くそがうまいね。今ね、悔しいな。また次の推し紹介でお会いしましょう。それでは、バイチュン。